明けましておめでとうございます。おめでとうございます。今年もよろしくお願いします。2020年のテーマはおしゃれも毎日も絶対楽しむというテーマを設けました。毎日を全力で生きて楽しい2020年にしたいと思います。頑張ります。出口なつきです。2020年はあれ、目標は綺麗なお姉さんを2020年は目指せ綺麗なお兄さんです。2020年は目指せ綺麗なお姉さん、大人っぽくなりたいです。さかなおです。2020年は女の子研究を頑張りたいと思います。2020年はちょっと大人っぽい清楚な感じを目指していきたいです。頑張ります。皆さんこんにちは、桜田ひよりです。私2020年は大人っぽいをマスターするです。昔から顔が幼いっていうことがすごい多かったので、外側から大人っぽくなって中身も大人になっていきたいです。秋田しおりです。感触を使って女っぽくレベルアップしたいです。なんか感触はあんまりすごい女の子っぽくなりすぎないので、形でちょっと女らしい、なんかヘルシーなコーデになるかなと思ったので、そんな感じでやっていきたいと思います。田辺りりかです。2020年は強めな年にします。内面も服装も強い女になります。2020年は